すごく寒くてお腹空いたよ。もう少しだけ我慢するんだ。すぐに良くなるからね。あの物好きなやつ、こんなに寒い氷の上で何時間も何をしてるんだ。もう見てられない。ヒナたちを連れて行けばお前もすぐついてくるだろう。なんだあいつ、泥棒め。待て。早く私の子供たちを返せ。静かにしろ。子供たちはご飯を食べて眠ったばかりだ。よく眠ってるのが見えるだろ。私の勘違いでしたね。ありがとうございます。お前も震えてないで早く中に入りなよ。ダメなんです。私はまたあそこへ戻らなければなりません。戻ってきたよ。ずいぶん待たせたね。寒いのに君を一人にはしておけないよ。そばにいるからかな。不思議とちっとも寒く感じないよ。そうだろう。